暮らしのマーケット。エアコンクリーニングで毎年呼ばれて、リピーターさんが口コミを書いてくれてるんです。暮らしのマーケットさんで完結しちゃうんで、手を広げる必要がないですね。前職は下請けで仕事をしてたので時間の自由なかったですね。今洗濯機クリーニングをしてから保育園にお迎え行ったりできるのがすごい嬉しいですね。出店者募集中。暮らしのマーケット。